今日11月5日は何の日だか知っている？ゆうた、まさか知らないの？津波防災の日よ。僕も知ってたよ。本当に？2011年3月に発生した東日本大震災では、津波によりたくさんの犠牲者が出たことから、津波を知りその対策に関心を持ってもらうために新しい法律が作られ、11月5日が津波防災の日に定められました。でもどうして11月5日なのかな？今からおよそ160年前の1854年、安政元年11月5日に安政南海地震という大地震が発生し、和歌山県を津波が襲った時、浜口五良という人が稲わらに火をつけて暗闇の中で逃げ遅れた人たちを安全な場所に誘導し避難させたことにちなみ、この日が津波防災の日とされたのです。千葉県は海に面しているし、東日本大震災の時も津波で大きな被害を受けているから危ないんじゃない？県内では最大 7.6 メートルの津波に襲われ、18の市町村が津波による浸水被害を受け、14名の尊い命が失われました。だからなおさら津波のことについてよく知っておくことが必要ね。その通りです。千葉県では過去に大きな被害をもたらした地震や将来に発生が心配される地震による津波被害を想定しシミュレーションを行っています。例えば千葉県房総半島の東の沖で津波を伴う地震が発生した場合、太平洋に面した外房九十九里地域の広い範囲で非常に大きな津波が押し寄せるとされており、地域によっては8メートル以上の津波が予測されています。8メートルといったら校舎の2階より高い津波が襲ってくるわけ？だからこそ津波の被害に備えておく必要があるよね。津波の時はどうやって避難すればいいの？一番はなるべく高いところに避難することが大切ね。海辺にいる時に大きな揺れを感じたら、急いで高台や津波避難場所、津波避難ビル、津波避難タワーなどに避難してください。近くに高台がない場合は、より高く頑丈な建物へ避難します。また津波は繰り返し襲ってきます。第1波より第2波、第3波が大きいこともあります。避難したら津波注意報や警報が解除されるまで貴重品を取りに戻ったり、海の様子を見に行ったりしては絶対にいけません。いざという時のために普段からどこにどうやって避難すればいいか考えておくことが大切ね。それに津波が発生した時に必ずパパやママ、学校の先生がいるわけではないし、その時は自分たちで考えて避難しないといけないしね。それには市町村で作っているハザードマップが役立つよ。ハザードマップ？ハザードマップとは、例えば津波によってどれくらいの範囲、深さで浸水する可能性があるかなどや、避難所、病院などの災害時に拠点となる施設などをまとめて地域ごとに示した図です。早速我が家をハザードマップで調べてみよう。おじいちゃんおばあちゃんの家もお願い。ゆうた、意外と優しいのね。当たり前でしょ、大好きなおじいちゃんとおばあちゃんなんだから。では最後に津波の際の避難のポイントをまとめましょう。海辺にいる時に大きな揺れを感じたら急いで高台に避難し絶対に戻らない。地域のハザードマップを参考にあらかじめ避難する場所やルートを決めておく。家族で津波からの避難について話し合ってみよう。